はい、こんにちは。国語の授業を始めます。今日はね、故事成語、ね、ちょっと聞いたことある人もない人もいるかもしれないですけど、故事成語についてやっていきますね。まあ、ことわざとかね、故事成語、慣用句っていうのは、まあね、3つのセットみたいなものでね、覚えてほしいんですが、故事成語っていうのはね、昔からの言い伝えや物語、それは難しく言い方ですると故事って言いますが、故事が元になってできた言葉、まあね、結構ね、こう昔ね、中国でね、あったような言葉がね、こう日本にね、こう漢字の文化が伝わってくるときに、そういうエピソードも一緒に持ってきたっていうようなね、場合が結構あります。いいですかね。そういうのを故事成語って言います。ね、故事成語はね、結構四文字熟語とかね、そういうのと、ね、こうごっちゃになりやすいんですが、ね、しっかり覚えるようにしてください。いいでしょうか。はい。じゃあね、今日もね、問題とってやっていきます。次の意味を表す故事成語を記号で選びなさい。物事の辻褄が合わないこと、それをあいうえおかの中から選んでください。一歩も引けない状態で全力を尽くすこと、付け足された無駄なもの、争っている間に他人が利益を横取りすること、余計な心配をすること、大物ほど世に出るのに自我がかかること。ね、それぞれ、ね、あいうえおかの中から、ね、選ぶようにしてください。いいですか？ちなみに読み方はね、あがね、打足って読みます。いは排水の陣。うはね、これ、気有って読みます。ね、えは大器晩成。おは矛盾って読みます。かは漁夫の利と読みます。いいでしょう。はい。ではね、一旦映像を止めて、自分の力でやってみてください。では、始め。はい、やめてください。どうですかね、できましたかね。調子やっていきたいと思います。まず、物事の辻褄が合わないね、これはね、矛盾と言います。なので、こうですね、矛盾、矛と盾って書いて矛盾って言うんですかね。物事の辻褄が合わない、ね、まあ、矛盾っていうのはね、こう、どんな盾をもね、突き刺す矛がありますっていうのと、どんな矛も防ぐ盾がありますっていうふうにね、まあ、そういうふうに物を売ってる人がいたんですが、じゃあね、その最強の矛と最強の盾をね、お互いぶつけたらどうなるのっていうのをね、お客さんが聞くと、まあ、答えに詰まったっていうね、そういうエピソードからできてます、ね、そういうふうな矛盾を見ています。いいですか、ね、故事成語っていうのはね、さっきも言いましたが、そういうふうにね、まあ、昔のね、中国であったエピソードとかがね、元になっていることが多いです。いいでしょうか。はい。次。一歩も引けない状態で全力を尽くすこと。これはね、背水の陣と言います。なんで、いいです。ね、いいですか。次。付け足された無駄なもの。これはね、あーです。打足。ね。蛇の足って書くんですね。ね、蛇に足はないですね。さらに。ね、そこから来てるんですね。付け足された無駄なもの、ね、次、4番、争ってる間に他人が利益を横取りすること、これはね、漁夫の利と言いますか、ね、ですか、ね、次、余計な心配をすること、余計な心配をするね、それは杞憂と言います。杞憂、ね、まあね、心配性の人とかね、いろんなことでいっぱい心配することがあると思います。そういうふうにね、余計な心配をいっぱいすることを杞憂と言います。次、6番、大物ほど世に出るのに時間がかかること、これはね、大器晩成と言います。いいでしょう、ね、これね、もう故事成語はね、意味とこの言葉ね、もうセットで覚えるしかないのでね、しっかり覚えるようにしてください。いいでしょう。間違った人はね、しっかり復習してね、覚えるようにしてください。いいですか。はい、じゃあね、次行きたいと思います。はい、次もね、問題です。いいですか。次のね、故事成語の意味を選び、丸をつけなさい。ああいうで、それぞれ丸をつけるんですね。1番はこれ、腹水盆に帰らずって言います。いいですか。次、2番目はこれ、軽説の方、ちょっと難しい言い方ですが、軽説の方と読みます。次、3つ目、これは母越同臭と読みますね。
次、4番はこれ、タザンの石と読みます。次、5番は、虎の意を狩る狐と読みます。それぞれどういう意味か。ね、ああいうの中からそれぞれね、選んでください。いいですか？一応ね、読むとね、あはね、複数本に帰らずのあは、前後のつじつまが合わないこと。いは一度した失敗は取り返しがつかない。うは無駄な努力をすること。形説の方のあは、文章を練り直しよくすること。いは周りをすべて敵に囲まれること。うは苦労して学問をして成功すること。五越同州のあは、敵同士が同じ場所にいること。いは余計な心配をすること。うは厳しく叱ること。多山の石のあは、物事が大雑把で粗末なこと。いは他人の言動も自分を磨く材料になること。うは秘密は漏れやすいこと。虎の意を狩る狐のあは、付け出された無駄なもの。いは少しも欠点がなく完全なこと。うは権力のある者の力を利用して威張ること。ね。それとね、ね、ああいうの中から一つずつ選んでください。いいでしょうか。ではね、これも一体映像を止めて始めてください。一目。はい、やめてください。どうですかね、できましたかね。一緒にやっていきたいと思います。1番、腹水盆に帰らず、ね、まあね、覆うっていう腹水、水を覆った盆は、まあ、帰らず、ね、ひっくり返ったら水は戻りませんよってことなんですが、これはいいです、ね、一度した失敗は取り返しがつかない。これを腹水盆に帰らずと言います。次、2つ目、経節の項、これね、蛍、雪の項って書くんですが、これはどういうことかっていうと、これは苦労して学問をして成功することを経節の項と言います。いいですかね。次、五越同州、これはね、あーです、敵同士が同じ場所にいることね、こういうふうになります。次、4番、多山の石、これはね、いいです、他人のね、まあ、些細な言動も自分を磨く材料になるということです。いいですかね。で、次、5番ね。虎の意を狩る狐。これはね、権力のあるものをの力を利用して自分が威張ることですね。虎の意を狩る狐。虎のね、権威を借りてる狐ということですね。そういうふうになります。いいでしょう。これもね、言葉と意味、しっかりね、セットで覚えてください。いいですか。覚え方とかね、こう熟語、ね、この言葉を見て答えが結びつくっていうのはね、なかなかこうヒントとしてないので、しっかりね、2つセットで、ね、意味と言葉しっかり覚えてください。いいでしょうか。間違った人はね、またしっかり復習してください。じゃあね、次いきます。はい、今日はね、ここまでですね。次、これはね、括弧に言葉を入れて故事成語を完成させなさい。1文字とは限りません。いいですか、ね、いいでしょうか。青い字が、ね、意味なのでね、これも参考にしてやってほしいと思います。わからなかったらね、自分で辞書とかね、調べてやってください。人にね、答えを聞かないようにしてくださいね。いいでしょうか。ではね、一旦映像を止めて自分の力でやってみてください。では、いじめ、はい、やめてください。どうですかね、できましたかね。中心やっていきたいと思います。まずね、1番、これね、超何々母何々って書いてあるんですね。これは超三母子と3と4がどういうことかというと、まあ、目先のさばかにこだわり結果を同じことがわからない、ね、こういうふうに超三母子、いいですか、ね。次、違いがあるようで実際は大した違いがない。これは、これちょっと聞いたことあるかもしれないですね。50歩、100歩です。50歩、100歩で違いがあるようで実際は大した違いがない。ね。次、何々にいらずんばって読むんです。まあ、入らなければってことですか。いらずんば、孤児を得ず。ね、虎の子を得ず。これは、ね。虎の穴と書いて、虎穴と言います。虎穴にいらずんば、
故事をえず、ね、虎の住んでるね、住処の穴に入らなければ虎の子を得ることはできないということですね。こういうふうになります。補欠にいらずんば故事をえず、ね、次、どうしてよいか迷い、わからなくなるとね、これは五里夢中って言います。ね、数字の5が入ります。五里夢中、ね、いいですか。で、次、これね、恩子何々心、古いことをよく覚え、新しいことをもわきまえる、ね、これは恩子知心、知る、知識の知っていうしね、知るっていうし、恩子知心と言います。次、これ、採用が何々、人生の運や不運はそれ予測できない、これね、採用が馬と言います、ね、採用と馬でね、次、これね、最後ですね、明鏡何々水っていうんですが、これね、心にわだかまりがなく落ち着いた気持ち、ね、鏡のように明るくて水が何々してるようだっていうね、意味なんですね。これは明鏡止水、ね、水が止まってるようだっていうぐらい落ち着いてるということですね。こういうふうになります。いいでしょう。で、最後ちょっと難しかったと思いますが、ね、こういう、ね、故事成語の穴埋めっていうのはね、非常に難しいと思いますが、ね、しっかり意味とね、言葉をセットに覚えるようにしてください。いいでしょう。今回出てきたやつはね、基本的にね、結構有名なやつばっかりだったので、興味ある人はね、もっといろいろね、調べてみると楽しいと思います。いいでしょうか。はい。ではね、今日の授業はこれで終わります。ありがとうございます。